どうも皆さんこんにちは、キヨキヨです。はい、私のキヨキヨのサバカということで、今回タウンホール7のチャイヒやっていきたいと思います。まあちょっと編成ね、ちょっとまだね試行錯誤しているので、これでいきたいと思います。検索開始。よっしゃ、これうわ強っ強っ、無理無理無理、強い強い。じゃあタウンホール狙いでいきますか。タウンホール7を攻撃したいですね。え、ほんとにタウンホール7なんで、タウンホール7でそこそここう、なんていうんですか、しっかりとしてる村っていうんですかね。おきあ、8回7だ。よし、ここ攻めよう。うわ、対空砲結構真ん中、しかも資源も美味しいな。対空砲結構真ん中寄りにある、結構しっかりとしてるベースだな。ちょっと壁はねそこまで高くないので行きたいと思います。まずですね、援軍を釣ります。どうしよう、ちょ、ゴブリンでまさかの五分援軍釣り。うわ、巨爆来た。そういう系、まだジャイアントが出てきてましたね。こういうのはしっかりと援軍はですね釣りましょう。皆さん援軍釣らないとね、ちょっとやっぱ負けちゃうんで。どうしようかな、ちょっと待って、何で援軍釣ろう、何で援軍処理しよう。ウィズで、で僕援軍にジャイが入ってるんで、どうしようかな。アチャタゲ取りにして、ウィズトントントン、いけ。そしてウォールブレイカー出し、よし、オッケー。よし、そしてこのウィズをしっかりと後ろにつけられるように、ここら辺からジャイアントですね、ディオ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 。そして援軍、そしてウォールブレイカーでしっかりと穴開け、もうジャイアントが壁を殴らないようにします。そして対空砲をですね、対空砲を壊す前までは、しっかりとヒーリングの呪文で回復しつついきます。あ、待って、ジャイアントそっち行くな。ヒーリングの呪文もまだヒーラー出さない。ヒーリングの呪文をどうしようどうしようどうしよう、ここら辺に出す。そう、そしてこの対空砲をさっさと破壊してほしい。破壊し終わったらヒーラー出します。うわっ、巨爆ダメだよ。どうだどうだどうだ、そしてまだで、ここら辺にもう一発撃つ。そしてそうそう、ヒーラーを出しておきます。あ、そっち、おい、ジャイアントに待って、そっち回復しないと。そっか、そうか、そうか、そうか、うわオッケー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 、いいぞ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 、よし、オッケー。これでしっかりとですね、今いい感じなんですよ。ジャイアントの後ろにヒーラーがしっかりとついてるんで、もう無敵ですよこのジャイアント。そして後ろからウィザードが攻撃してくれてるので、これ、え、こっちの対空を破壊されてる。来た、端にそれたジャイアントか。よし、それでもうこの時点で対空砲がない。うわ、ジャンプじゃないバネ。この時点で今ヒーラーを攻撃できるユニットがいないんですよ。もうジャイアントがおとりになってやってます。よし、ウィザード死ぬな、ウィザード死ぬな、死ぬな、生きろ、ドカン。危ねえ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 、もうすぐ死ぬこいつ。オッケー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 、ちょ、花火がすごいな。36秒、ちょっと金庫10万貯まってるけど、どっちとも破壊できてないけど、どういうことどういうことこれやばい、ミスったミスったこれ。いやー、でもポキポキ来たよ今。いやでも結構ね、いい感じだと思うんですよ。いや、うわー、すっげー惜しい。うわ、マジか。これ、ジャイヒー、うわ。出た、これ、資源全然取れないやつ。うわ、4万かよ。さっきの村10ちょい取れましたよね。まあ、ということでですね。いや、悔しいな。ということで、ちょっと今ですね、今回は、ジャイヒー、タウンホール7のジャイヒーやってみましたけども、結構ね、強いっすね、やっぱり。ヒーラーのその回復力っていうのは、ほんと半端ないっすね。ちょっとこれからはね、ちょっと私、この兵舎、ドラゴン作れちゃうんすよ、これ。ほら、ほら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 。ね？なんで、ドララとかもね、ちょくちょくやってきつつ、まあ、最強のタウンホール7ので、そしてタウンホール8になって、しっかりとやっていきたいと思います。ということで、ご視聴よろしくお願いします。チャンネル登録して、チャンネル登録をしていただけると私のモチベーションがぐーっと上がりますので、ぜひとも皆さんチャンネル登録よろしくお願いいたします。